この電車は成田線成田行きです。This is the Narita line for Narita. お待たせいたしました。まもなく発車いたします。ホーム側のすべてのドアが開きます。JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は成田線成田行きです。次は東有子です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。This is the Narita line for Narita. The next station is Higashiyamiko. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. There are crowded seats in most cars. Please offer your seat to those who may need it. ご利用くださいましてありがとうございます。終点の成田には11時28分のお楽しみです。使う三脚思ってた通り無料でってや JR 東日本では車内の警戒を強化しております。車内で不審の駅から次の駅ございましたら車掌または警備員がお知らせください。また車内で危険物の持ち込みは禁止されております。なお、客室内にドア付近に SOS ボタンを設置しております。車内で緊急事態が発生した場合は、客室内ドアに SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。お客様のご協力をお願いいたします。男性だね。そうですね。かわいい。まもなく東有子、お出口は右側です。The next station is 東有子. The doors on the right side are open. おっと前から来てる。
少々止まります。ご乗車のままでお待ちください。この発車までいいの？次は湖北です。The next station is 湖北。まもなく湖北、オレンジは右側です。The next station is 湖北。The doors on the right side will open. ご注意ください。
次は荒木です。The next station is 荒木。まもなく荒木、オレンジは右側です。The next station is 荒木。The doors on the right side will open. The next station is 次はプサです。The next station is プサ。急停車します。ご注意ください。Attention please. The emergency brakes have been applied. 急停車いたしまして申し訳ございません。ただいま走行中に車両の床下より大きな音がしましたため急停車をいたしました。これより確認を行います。恐れ入ります。このまましばらくお待ちください。ただいま車両の床下より大きな音、異常な音がしましたため急停車をいたしました。これより車両と線路内の点検を行います。要線のところお大変恐れ入ります。しばらくお待ちください。危険ですので線路には絶対に降りないようお願いいたします。線路には絶対に降りないようお願いをいたします。28キロもある。
大変ご足労いたしました。列車が8分ほど遅れております。こういったところ大変ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。点検の結果、異常がないことが判明いたしました。2人で列車の行き違いをいたします。そのため、現在停止信号となっております。到着まで恐れ入ります。もう少々お待ちください。到着までもう少々お待ちください。よろしいところご迷惑をおかけしております。大変お待たせをいたしました。福田に到着いたします。お出口は左側です。10分遅れでの到着です。お急ぎのところご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。
開催のところ恐れ入ります。上り列車と行き違いをいたします。少々止まります。あ、いいですね。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。次は木下ろしです。The next station is 木下ろし。まもなく木下ろし、木下ろし。オレンジは成田です。The next station is 木下ろし。The doors on the left side will open.
小林。ご利用くださいましてありがとうございます。この列車は成田行きです。現在10分ほど遅れて運転しております。ご以前のところご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。終点成田からの成田空港行きにつきましては連絡をいたします。本日列車に遅れがございますが、終点成田からの成田空港行きにつきましては連絡いたします。なお乗り換え時間がわずかとなります。ご迷惑をおかけいたします。またご心配をおかけしております。The next station is Kobayashi. The doors on the left side will open. 次は安治比です。The next station is 安治比。
Doors on the left side will open. 本日は時期にて列車の行き違いを行います。この列車は1番線に到着いたします。お出口は左側です。ご迷惑をおかけいたします。まだもう30分ぐらいは列車の芸が。座る？まだ見てる？いいよ。次は下総万崎です。The next station is 下総万崎。
山崎、お出口は左側です。The next station is 下三崎. The doors on the left side will open. 次は終点成田です。The next station is Narita Terminus. まもなく終点成田、お出口は左側です。成田線、佐久良、千葉方面、成田空港方面、佐原、銚子方面と京成線はお乗り換えです。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。The next station is 銚子行きの電車が The doors on the left side will open. Please change here for the Narita Line for Sakura, Chiba, Narita Airport, Sawara, and Choshi, and the Keisei Line. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again.
車は越満線に到着いたします。お出口は左側です。車両点検を行いましたが、10分ほど遅れて到着です。ご乗車の方ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。お乗り換えのご案内をいたします。さては四街道方面の千葉行きは2番線から49分を走ります。成田空港行きは3番線からすぐの発車です。成田空港行きご利用のお客様、お早めのお乗り換えをお願いいたします。成田空港行きはこの列車の到着を待ちまして発車となります。成田空港行きご利用のお客様、こう変わりまして3番線へお早めのお乗り換えをお願いいたします。ご迷惑をおかけいたします。屋根側、佐野方面の上新駅は向かい側5番線から45分発です。終わったものをお乗せの際をよろしくお願いします。両運転の際にご利用いたします。終点内科に到着いたします。お出口は左側。あれでしょ、会社。会社になって俺あれの筋もマジか。ただ現実だったから行かないと。あ、一日ね。あれだよ、なんだっけ、火曜だ、火曜も209のね、会社にもよすけも来る？何を？はい、講習層209の。ああ、まあ行けたらいいかな。そうだね。またちょっと朝早い。